ちょっと待って。おう、ちょっと待ってよ。はあ、いや、ええけどよ、これ雪になったからないの。苔より雪、これはちょっと待って。こんな天気になるとは聞いてないで。聞いてないよ。ちょっと待って、いける？これはちょっと無理じゃないですか。すごい道やろ。すごい道やろ。これはちょっと、この下にあるわ。そう。いやー、ちょっと無理ってやね。撮影班行ってきます。誰がこれが下降りてもこんなんやろうか。これはこっちから行ける？そこから降りれる？私、あそこの入り口まで。どこ？そこの入り口まで。はい。ちょっと下がってみるね。ついていきよ。サップ。びっくりや。まだこういうところやったらまだマシやけど、もうせんとってね。そう、待てよ。なんかズルズルズルって。オッケー。ちょっと待てよ。性格が悪かったです。これは無理やわ。ちょっとね、寒いのに硬いね、体が。ちょっと待って。寒さによ。そう。これもう晴れ間というものはさないのか。降りますよ。はい。これいけるんやね。はい。